引き続き中村さんと一流ブランドって言われるところのものの質感、例えば薄く作ってたり角の仕上げが綺麗だったりメッキが綺麗だったり、ちなみにこの時計のストラップを販売する時の原価で一番高いのがまさかのこの、もう僕お願いしている革小物の工房は本当に日本でも5本の指に入るぐらい革オタクの世界では最高峰の一つとされてる変態です。こんにちは、新藤です。いつもご視聴ありがとうございます。今日もですね、引き続き中村さんと前から続いてた話、前一本で撮るはずが、終わるわけもなくオタク話をもうちょっとお付き合いいただこうと。時計のストラップと時計の組み合わせと、あとはいかにコーディネートの中にどう取り入れるかっていうのをされるとファッションがグッと締まると思ってるので、なかなかそれについて語ってくださる方がいらっしゃらないし、メディア、インターネットのサイト等であまり語られることがないところ で、ファッション詳しい方もあまりやられてないから、やっぱりそのイタリアの現地のおしゃれな人でやってる人、例えばプリモさんとかそういうのやられてるじゃないですか。そういうのをずっとご覧になられてるんで、そういうアドバイスも後でいただければ嬉しいかなと思ってます、はい、前回ご覧いただいてない方は先に前回のやつ見てください。そうしないと話つながらないのでぜひそちら見ていただければ嬉しいんですけれども、前回ビジョーを作るっていうところになったんですけれども、はい、この時計のビジョーっていうのは基本的に一流ブランドって言われるところのものの質感、例えば薄く作ってたり角の仕上げが綺麗だったりメッキが綺麗だったりっていうことがすごくあるんですけれども、一般的に我々が例えばインターネットで時計のビジョーが必要ですってなった時に買いに行きますよっていうことになると、あんまりいいのが正直ないっていうのが、以前よりはこれは何年代風ですよみたいなのがありますね。ちょこちょこと、はい、僕もそういうのいっぱいチェックしてるんで、はい、出てきてますけど、正直それほど高級感があるものはやっぱないですよね。ないですよね。前回もおっしゃってましたけど、海外のインスタグラムとかやっぱりこう全体の雰囲気、そのファッションにハマった時に綺麗に落ち着くっていうようなことをやられてるけれども、どうも日本で普通のサイトで売ってるような、悪いわけではないんですけれども、ファッションの観点で見た時には少し足りないことが多い。なのでじゃあとことん洗練させて、時計の考え方じゃなくて洋服であったり小物であったりっていう考え方で物を作ったらええやろっていうのが、このスタートなんです。ちなみにこれビジョーは普通はビジョーって買いに行くんですけれども、買うの探しまくったんですけど一切なかったんですよ。でじゃあスイスで作るかとかっていう話を聞いたんですけども、聞いたら1万個とか言われるんで外国の金具はやっぱりすごいロットがありますよね、はい、そうするとものすごくコストが下がるっていう話になったんですけども、でもやっぱりトップクラスのものを持ってくるとそれなりに値段するし、そう1万個も作られへんので、じゃあどうしようかと思っていろいろ駆け巡った結果、金具屋さんにお願いするんじゃなくてジュエリー屋さんにお願いすることになりまして、要はこうジュエリーのこう接続部分みたいなものを作ってるところですね、はいはい。あとはそれ以外にもオーダーのジュエリーとかやられてたり、いろんなものされてるんですけれども、基本的にはやっぱり金とかプラチナとか、安いものであればシルバーとか作られてるところで、やっぱり最後に手仕上げができるっていうのがすごく大事で、ステンレスなんで鋳造って言って溶かした金属を流し込んでバックルの形にする。でそっから手仕上げで薄く削ったり角を取ったりして、これメッキじゃなくてポリッシュで仕上げてあるんですよ。ああ、すっごい綺麗だもんね。やっぱり めっちゃアホなんですよちなみにこの時計のストラップを販売する時の原価で一番高いのがまさかのこのビジョー最初ビジョーなしで打った方が儲かるんちゃうかと思ったんですけど、でもせっかくやんねやったら、でこれちなみに40年代のアンティークの時計の金具の現代風にするっていうことで16ミリっていうのに焼き直して、でプロポーションを取り直して、で仕上げはジュエリー職人さんの手仕上げでっていうところで、これだからこう光入れるとなんていうのかな、こうそう磨いた跡が見えるんですよ。はい、完璧なメッキの表面じゃなくて手仕上げでやった雰囲気が出てるんですよ。手で作ったっていうのは分かりますね、はい、もう変態ですねこれ。いやこれをさらに一回僕今ベルトも作ってるんで、ベルトのバックル作る時に実は今削り出しのバックルっていうのを作ってるんですけども、その削り出しの工場の人ってむちゃくちゃうまい人なんで、見せて作れるこれって言うたら、この薄いのは俺ら無理っていう、いわゆる金具屋さんは値を上げるようなそういう仕上げのもので、これやったら中村さんも満足してもらえるやろと。いやいやこれ僕びっくりしました。こんなバックル見たことがない、ね、本当に100万クラスの時計についてるバックルを目指しました。まあ、はい
本当すごいね、シドさん。オタクだね。いや、オタク。完璧なオタクだ。いやいや、負けます。まあ、それオタクっていうことよりも、でもこういうことが積み重なっていって、ファッションで僕すごく良くなると思うんですよ。まあ、時計業界の人でやる人がいないっていうのもね、はい、やっぱりそれはやっぱ僕らがやる仕事だっていう、そうですよね、ところはあります、ね。だからそのストラップの厚みの話でエレガントに見えるか見えないかっていうことって、違う業界の方から言うとあまりに微々たることでわからないじゃないですか。まあ、そうですね。ファッションの側にいてもその時計の知識だったりそういったことを自分で経験してない人はなかなか答えにくいっていうので、まあそれやったらっていうのでちょっといろいろ試行錯誤して作ったのがまあこのバックルなんですよ。あとはその先ほどおっしゃってたこの厚み、クロコダイルの職人さんじゃなくて多分ですけども僕お願いしている革小物の工房は本当に日本でも5本の指に入るぐらい海外の有名メゾンのものを作らせても多分あこの人やったら OK するんやろなっていうレベルの人たちとお付き合いさせていただいてて、見ていただいたらこの横の磨きとか磨きがすごい、ここのね、ここのね塗ってるやつじゃなくて完全に手仕上げですもんね。磨いて塗って落として塗ってっていう繰り返しじゃないとこういう仕上げにならない、うん、よくあるストラップだと簡単に磨いて塗ってピカッと刺して終わり、これそうですもんね、うん、この前のこのタイプはやっぱりそういう、まあ、それでも手間かかるんですけども、でもその1個上というかっていうのになった方がやっぱ新品でこう触った時に満足度高いし、これ進藤さんあのよく財布とかにあるベタ張りの、はい、ベタ張りの小歯磨きです。あやっぱりそうなんだ、これ難しいんですよね。難しいです、これ難しいんですよ。で特にこう曲がる時にここの内輪差、ね、内輪差をうまくこう作っていくっていうのが実はベタ張りも難しいですよね。僕もあの自分で財布作ってるんで分かるんですけど、これかなり難しいですよね。あとはファーストの時にあったここが薄くなって、ここの付け根のところね、付け根のところが薄くなってちゃんと時計に付けやすいっていうところもこだわりましたし、すごいね。であともう一個はとりあえずちょっとどこまでやり続けれるかわからないんですけども、このファーストロットはクロコダイルの符が多分僕はベストで取れる符のやり方にしてるんですよ。だからできるだけ細かく綺麗に出る符しか集めてないんです。あとステッチが普通のやつは白ステッチとかで粗いステッチ使ってるんですけど、はい、これ細かいステッチを使ってるんで、であれですね、同色にしてあるんで、そう同色にしてあるんでこれドレスウォッチもできますね。そこをやっぱ僕こだわりまして、うん、スーツをお召しになる方が多い、うん、多分このチャンネルとか見てらっしゃる方、中村さんのインスタグラムだったりビームスさんのチャンネルをご覧になられてる方っていうのはいわゆるドレススタイルっていうのが好きな方が多いと思うんですよ。でドレススタイルが好きな方がするっていうことはやはりそのいわゆる本当にドレッシーなドレスウォッチっていうことでもないとしても、それなりにちゃんとスーツに合うエレガントに着こなせるけれども、例えば今日我々が着てるような少しこう砕けた感じのスーツの時も着けれるってい う, こう幅広く守備範囲を持てるベルトの方が使いやすいのかなと思って、本当にドレスドレスやれって言われたらもうむちゃくちゃこだわったやつやりたいやつあるんですけども、まあ、そうですね、僕もありますそれは、ね、ありますよね。こう本当にフォーマルで着て恥ずかしくないっていうのはあるんですけども、それよりはやっぱり汎用性があって楽しみが多い、だからカジュアルスタイルでも使えるしドレススタイルでも使えるしっていうものを目指した厚み、その厚みについてそんだけを喋ろうって自分で思いましたけども、でもそれ分かっていただけるのが嬉しいです。いやいや、まあ、もうすぐこのあのベタ張りの作りだなと思うのはすぐ分かりましたね、うん、あんまり既製の時計のベルトとはちょっと構造が違うというか、うん、考え方が違うので、ちょっと前はメタルブレスつけて、はい、そういうものをスーツに合わせるっていうのが割と定番だった、はい、今ちょっとそういう流れじゃ今ないんですよ本当に。ファッション的には、うん、みんなねこうすごいドレスウォッチもするようになるし、こういったスポーツウォッチもやっぱりレザーベルトをつけるようになったっていうのが、はい、時計っていうか僕らのファッションの中では変わってきてるっていう感じなん で、ね、自分もほとんどメタルブレスの時計を今スーツにはしない。もう一部ありますけども、やっぱりレザーストラップのものをそうですねすること多いですね。聞きますよね、はい、スポーツウォッチにしてもそうなんですけど、はい、まあ、そういう意味では、まあ、僕はずっと進藤さんにこれをなんか作ってほしいっていう話をずっとしてて、でもどのぐらいかかりました？いやこれでもね、下手したら1年ぐらいかかってるよね、はい、でもねやっぱバックル屋さんとかないし、そうそう、僕が発案してからっていうか、僕は進藤さんにお願いしてから最初これをこのねこれを見てこれをお願いしますって言ってからまあ1年ぐらいかかってるぐらいかかりましたね。あとこれ横にこれ見ていただきましょう、これ横塗ってないんですけれども、ここの縁のところは粘引きって言って
熱く熱したコテでちゃんと線を入れてるので剥げれにくいように、なるほどね。だからもう本当に革小物の職人さんのいい仕事を全部入れていただいた、ね、ベルトの職人の感じじゃないですか、じゃないです。あんまり市販で見つかるようなものではないし、たくさん買われた方でも、海外の有名なところの買われた方でも僕満足いただける以上のものになったんじゃないかなというふうに密かに思ってるんですけど、これはね見たことない、正直言って見たことない。これ嬉しいです、はい。とりあえず我々がするのにまず一番いい感じのものを、それ自分らのファッションに合わないと。まあそうですよね、はい、で時計好きな方、ご覧いただいている方の共感を得れればいいなというところで、で今回はなんかジャパネットみたいになってきましたけど基本的にまず素材はこのヒマラヤ以外は全部ポロサスなんですよ。だからもう一番高いやつなんですよ。高いやつ使ってるんですね。で色はブラックで、ネイビー、これがネイビーですよね。これネイビーです。で、あとブルーグレー、これめちゃめちゃええ色なんですよ。これ僕好きな色です。めちゃめちゃ好きな色ですよね、ブルーグレーね。で、これいいですね。あとはこれはちょっとインパクトあるんですけど、ヒマラヤって言って、この台座はもちろんこれセットになってるやつとセットになってないやつがあるんですけれども、白なめしって言って クロコダイル、これはナイルクロコなんですけれども、クロコダイルのナチュラルの色を出しながら雪山をイメージしたって言われる、これもう川オタクの世界では最高峰の一つとされてる変態です。変態です、はっきり言って。まあ、ちょっと作ってたんですけど、まあ、もう冬場にこういうのと例えばオフホワイトのミドルゲージのニットとか着てっていうのはかっこいいなと思うんですけど、まあ、夏場はキャメルのコート、キャメルのコートはめちゃめちゃいいですよね。これにキャメルのキャメルのコートといえばビームスさんでなんかキャメルのコート爆発してなかったですか。まあびっくりしましたもん今ちょっとこうお見せした台座、これはですね、これは別売りですか。ベルト単体で売ってるものとベルトとセットになったものとで販売する予定です、はい。これは何のためにあるかっていうと、もちろんブレスレットみたいなことでインパクトがあるようにカジュアルスタイルにも合うようにっていうことでもつけれるんですけれども、実は夏場時計をするときに時計と肌がダイレクトに当たらない、ですからナトストラップと一緒で汗から時計を守ってくれるんですよ。で、まあ、カジュアルスタイル、これ例えばスーツスタイルにするのはすごいこう崩しとかになってしまうんで、カジュアルスタイルで1枚にするときちょっとブレスレットをつけてるような雰囲気にもなるし、海外で結構この辺のこれなんかショートベースとかなんかいろんな言い方があるんですけれども、もともとオリジンがどこにあったかわからないんですけれども、多分ミリタリー系のオリジンだと思うんですけども、それをまあ裏側オーストリッチで同じクロコダイルで作ったと。このセットを買っていただければ今言ったような使い方もできますし、なしで外して使うこともできるっていうような、そういう感じにしてます。いや、よくできましたね。でもね、ありがとうございます。そのネイビーとかもこうなんか渋いネイビーできたなと。そうですね、なかなかない色。これよくあるのは靴に合わせましょうですけど、うん、それだけでもないような気がするんですよ。まあ、そうですね、僕は意外とグレーのスーツにもネイビーのスーツにも合うので、ダークスーツの時はまあ割とグレーのベルトとかをよく着るので、あ、いいですね。これなんかそのネイビーグレー、これなんかいいかなと。あのネイビースーツにもグレースーツにも合うっていうか、ブレザーみたいなのにもちょっとこう色合わせるといいなっていう感じですね。よくシャンブレーとかデニム系のシャツをお召しじゃないですか、うん、ああいうのとするとすごくこう色なじみがよくて、 それでね、グレー系のレザーストラップでいいのないんですよね、実はね。ないですね。ない、それはね、カーフでもいいのがないで、ブルーも微妙な色があって濃すぎてもダメだし、そうなんですよね、青いやつもダメなんで、これも色出しがもう抜群ですね。その辺のところはずっとやっぱ中村さんと僕商談させていただいてて、絶対こんなん好きやろっていうの僕結構わかるんですよ。それもあるし、結局そういったところって好きやろっていうことよりも大体同じようなこと考えてるんで、まあまあそうですね、例えばよくあるのはスーツでもちょっと緑っぽいとか、うん、ブルーで緑っぽいとか赤っぽいとか、そういうの多分一般の方わからないと思うんですけど、我々の世界では当たり前 で、うん、そこにはすごくこだわりました。まあ、だから向こうに行くと結構ネクタイの色と時計の色を合わせたりとか、いますよね。まあ、僕らよく、まあ、しんどさん言ったように靴とかベルトの色に合わせるって言うんですけど、彼ら結構そういう合わせるじゃないですか。しますね。チーフの色とレスを合わせるっていうね。だからちょっと日本人とこう感覚が違う感じがあるので、そういう楽しみ方をしだすと、うん、僕はそのファッションの個性も生きてくると思いますし、誰にでも分かるように派手に装うことよりもオーソドックスなものをいかに自分のスタイルで着こなすっていうのは今からのファッションの中では僕はすごく大切なことだと思っているので、まあ、だから僕もあれだけストラップを持ってるっていうのは、うん、まあ、そういうことなんですよね。やっぱしょっちゅうこう変えたいっていうのは、はい、でこれ進藤さん本番のやつはクイックリリースになるんですね。そうです。これはサンプルはまだ
なってないんですけれども、クイックリリースって言ってこう簡単に外せるやつにしてますんで、簡単に一度取り付けても簡単に取り外せるっていうような、そうすると時間自分で外さなくてもこれをクリックするだけで外して、そうですね、いろんなものに付けられる、ここをキュッてやれば突き放せるっていう、そういう感じになります。いやだからこのレベルのものでクイックリリースってのは実はなくて、でも進藤さん聞いたけど、そのクイックリリースにも実はクイックリリースもいろいろあるんですよクイックリリース一番高かったのは正直、バックルに対する投資とクイックリリースのここに穴を開ける機械っていうのがあるんですよ。それ知らんかって。それを聞いてびっくり。それを買いましたもん。買いました。学びましたけど。最初だからドイツ製の外すやつを工具をつければいいじゃんって話を進藤さんにしてたら、いやいやそれじゃダメですって言って。いや誰でもできるっていうのがやっぱり。誰でもできて気分によって変えられるっていうのは非常にいい企画ですよね、これは。いやでもね、やっぱりファッションって楽しんで、それでいて正当で、人に対していい印象があるっていう、面白いものを買うじゃないと思うんですよ。ちょっと前まで変わったものを買うとか面白いものを買うとかっていうことがあったんですけど、なんか目的と手段が間違えられて、本来はおしゃれになってかっこよくなってほしいっていうところに動画入ったんで、もう一度見直していただく機会なのかなと思って、中村さんずっとそういうことを発信されてると思うんですけども、これはねびっくりしました。ありがとうございます。僕がお願いして作ってもらったのが製品になったっていうところで今日は僕が出演させていただいてありがとうございます。これはめっちゃこだわったから、もうめっちゃ自信あります。ぜひ僕も欲しいです。ありがとうございます。まだちょっとできてない、11月の中から後半に向けて発売ということになりますので、わかりました。発売されるときに教えてください。わかりました、ぜひ僕も2色ぐらいは先に買いたいんで、ぜひぜひできたら言いますんで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、お忙しいところ、今日もお越しいただきました。ありがとうございました。こってりした話嬉しかった。めちゃめちゃ濃かったですね今日こう多分絵づいてる人いると思いますけれども、ご視聴ありがとうございました。こういう話をですねちょこちょこやっております。前の動画も見ていただくとですね、この系統の話はたっぷりありますんで、先ほど言ってた洋服のケアとかそういうことも私やらせていただいているので、ぜひ他の動画も見ていただいてチャンネル登録していただければと思います。ありがとうございました。変態時計使ってありがとうございました。ありがとうございました。